県内には前線や低気圧に向かって暖かく湿った空気が流れ込むため、明日にかけて大気の状態が非常に不安定となる見込みです。気象台は落雷、竜巻などの激しい突風、急な強い雨に注意するよう呼びかけています。また、発達した積乱雲の近づく兆しがある場合には、建物内に移動するなど安全確保に努めてください。